私は子供の頃からジュリさんが憎かった。才能があって綺麗でみんなから慕われる、そんなジュリさんが妬ましかった。そうなんです、彼と愛し合ったのもジュリさんの大切なものを奪いたかった、ただそれだけ。だからだから、深く、もっと深く。そうじゃないんです、ジュリさんはとても優しくしてくれました。でもそれは私のことをバカにして、地味で取り柄のない私に同情して優しくしてくれるんだって、そう思ってました。そんなの惨めです。だからジュリさんとの関係を変えたかったんです。だけど彼とのことは私を前より惨めにしました。自分から望んでしたはずなのに。でも今は私もあの人と対等、いや私が勝った。ジュリさんの心の中にはいつも私がいた。勝ったのは私だ。どうしましょう、お友達の秘密を知ってこんなに嬉しくてたまらないなんて。あの人こっそり私の写真を見て一人で悩んでたんだ。あのジュリさんかわいそう。ダメ、やっぱりダメよ。あなたがそんな目で私を見てたなんて、どうして、どうしてこんなことになってしまったの。わかりました、あなたは世界を革命するしかないでしょう。あなたの進む道は用意してあります。